こんにちは。株式会社ベルサポの松下です。弊社は2014年、東京の日本橋で高齢者を中心とした旅行困難者、弱者の方のためのお出迎え、送迎、同行サービスの会社を立ち上げました。基本は地方から上京される方や駅や空港、バスターミナルなどでお出迎えをして目的地まで送迎するサービス、または東京近郊にお住まいの方の日常の外出や日帰り宿泊を伴う旅行の送迎同行サービスです。最近では未成年者の方の受験や社会見学のためのサービスも行っています。その他、横に並んでいるような新しい取り組みもいろいろと行っています。ぜひともご覧いただいて、ご協力、ご賛同いただける方からのご連絡をお待ちしています。どうかよろしくお願い申し上げます。